これうちはねこう横向きで抱き枕をね使うんですよ。よいしょ。でまず雰囲気を味わってね、うん、気楽に。おお張ってますね。何ですかこの肩こりさんはもう。かわいそうに。なんか左がすごい。すごいですよ。こう優しくこう溶かしたけどいきなりね強くやっちゃうと痛いんで少しずつこうねやってあげると全体的にまずはこう当ててるところも結構広いですよ。今ここだけでやってないです。もう全体当ててますもんこう。でそれをこうサポートしてあげるみたいな感じでまず最初にねご挨拶です。これで自分の肩を決めるわけですよね。足上げてこうやって固定してこちらの方向に圧を入れていきたいので手の位置はここでもだとしたら本当はここにいなきゃいけないでしょ。でもこれだと疲れるんですよ。体を支えなきゃいけないから余計な力が入っちゃう体に。だからリラックスできてない。リラックスするために自分の肩を決めるわけですね。足をここにつけてここにつけてここでまたもあのつけて1点2点3点で固定してそこの状態でも筋肉力入ってません。僕持たれてますから。その持たれてギリギリの前を詰めたところで前に倒れ込むだけで圧がぐーっと入ってきますね。こうやって動き全然ないですけども圧結構入ってますからねぐーっとこれ楽ですね。どうですか、はい、痛くないですか。大丈夫です。ここで引っ掛けてクンと持ち上げる感じがいいですよね。こうやってクンと漂わせる。充熱ってあんまりグリグリやりすぎると筋肉ね痛めてしまうんでちょっと揺らすぐらいでいいんですよね。こうやって圧を入れた状態であまりこうグリグリやらない。グリグリグリでこうするぐらいでちょうどいいです。指圧はあの効かせてる効いてる割には体への負担は少ないので点のね点ですから刺激が純熱とかマッサージはこうやって筋膜をねグイグイやって痛めてしまうんで良くないですよね。あの適度なところでやめないと。脊柱筋をやっていきますよ。第7脊椎棘突起のすぐ横の辺からそうめんちゃんソーセージ君の一線ですね。脊柱筋の一線を狙ってやっていきます。ぐどうですか。効きますね。効きますでしょ。これですよ。この瞬間効くんですね。ぐーっとこう圧がゴーッと入ったこの瞬間ですね。これまで以上いくとグリッとこうなっちゃいますんで、あまり良くないですけどこの瞬間がいいですね。このグリッとなるこのね。でもこういうのでもいいですよ。本当に緩い力でこの1線2線繰り返すこれだけでも結構ほぐれます。この緩い感じでこうこんだけでもこれだけでも結構マッサージになりますよね。結構前にもこうやって足折っちゃってももたつけてこうねこうやってやっても結構楽なんです。とにかく自分の体がねこう脱力するというかそれは結構大事ですね。力んでやってると力みで体が軽くなるんですよ人間って。
もう昼寝して寝てる子供みたいな、昼寝じゃなくてもいいけどね、重たいじゃないですか、すごく。あれ脱力してるから重たいんですよね。自分の体脱力してリラックスしてやるとドーンとこう入り込めるんです、こうやって。難しい。この動画が良ければ、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。コメントもお待ちしております。